も、マナイユです。今日はハズドラ呪術廻戦コラボきた。待ちに待った呪術廻戦コラボですね、パズドラ。いやー、思ったより早く来たなという印象です。欲しいのは五条先生、虎杖も欲しいけれど、何より五条先生、五条先生だけに5体欲しい。でそんなに出ないような気はするんですけどね。五条先生と虎杖は交換もできるので、どちらかといえば星7を狙っていきたいところですね。こんな感じで交換ができるの で今回からその釘ドロップ、もうどんなものかっていうのがちょっと見てみたいので、やっぱり野原ちゃんは欲しいのと、あとなんか新しいリダチェンする東堂マイブラザーでしたっけ、パンってこう入れ替わるやつね、それもちょっと欲しい。五条先生はやっぱり星7の呪術廻戦のキャラと、まあ、動く子たちですね。虎杖もそんな感じですね。なんか鬼滅と同じような感じですね。ちゃちゃと引いていきましょう。無料分とか確定プラス30連とにかく引きます。無料分、あ、虎杖だ。ガチャドラが虎杖。国戦、あれなんか最近反応悪いんです。なんか下げてるのに反応した。うん、京都校はいい。あの東京校の方がやっぱ好きですよね、うん、やっぱりね、メカ丸とかね、うん、京都校がいいんだってば。あれ、マキさん出ちゃった。確定分あるので、マキさん出ちゃう。うん、まあけどマキさん多分あの武器でも優秀だと思うので、なんだろう、何ガチャで出たんだろう。うん、よくわかんない、まあ、とりあえずそのマキさんもう一回引いときましょう。確定分、うん、これはちょっと結果が分かってるだけにワクワクしないやつで、星7確定。できればあの交換対象じゃない、うん、うん、てか、うん、交換できるやつって言ってもいい、なんでもよい、うん、あ、出た出た、東堂。これが進化後がリーダーと一番右のサブを入れ替える。1ターンの間敵の防御力が0、うん、攻撃と体力タイプのヒットポイントが2倍、7コンボ以上で24倍、5色同時攻撃でダメージ半減、うん、固定500万ダメージ。普通にリーダーでも強い。なんだろう、しげしげ将軍かよみたいなのと入れ替えたりする使い方でしょうかね。さあ、じゃあこっから30連いきたいと思います。五条先生とか出るのかな。なんか鬼滅の時は結局3回回した気がする。うん、コンプできない。ああすごい、一発目で五条先生、イエイ、嬉しい。これは幸先が良い。さあサクサクいきましょう。うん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 、やったやった。もうあとは、多分まあ京都校とか連発するんだろうなという気もしながら、うん、ナナミンとかめぐみんも欲しいなあ。あ、野原ちゃん忘れてた。うん、真人強いんだよね。うん、変身キャラなんだ。サクサクいきましょう。あ、真人連発。真人は変身後が闇5個つなげて消すとダメージ半減の3コンボ加算、固定ダメージ1、悪魔タイプのヒットポイントが 1.8、 攻撃力が20倍、強い。無効貫通4つ持ってるから、遊戯とかとなんか合わせたら毒無効でいいかもしれないですね。はいはい、次サクサクいきましょう。樹齢。あー、すごいめっちゃ引きよくないです。今のところ虎杖ゲットです。ありがとうございます。変身先、あ、これも闇5個つなげて消すダメージ軽減の攻撃力が6倍、4コンボ加算、光と闇属性の全プラが 2.3倍、両面スクナーで主人公だから弱いわけがない。ありがとうございます。やった。なんか最近
下げてねって下げてるんですけど、なんかピョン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 ってこうちょっとガチャの調子が。パンダだー、やーパンダー、ありがとうございます。パンダ大好きです。うん、火属性のヒットポイントと攻撃力が 2.5 倍、操作時間が5秒延長。おおすごい。木の2コンボ以上で攻撃力7倍の2コンボ加算。うん強い強い。うん、俺はお前を手伝うぜ。なんかいいぞいいぞ。うん、あーすごい、やったー、五条先生2体目ありがとうございます。何が欲しいって五条先生。うん、もう待ち受け五条先生にしてるぐらい、あの坂田銀時も好きだけど最近五条先生の方が好きかもしれない。バイクにもステッカー貼っちゃってる。術式反転赤。うん、ちなみに進化後挙式紫。三色陣でしたっけ。ちょっと使ってみないとわからないけど、火水闇の同時攻撃でダメージを軽減、攻撃力5倍、固定1000万ダメージ。あ、これ固定ダメージ一番高いですね。闇属性のヒットポイントが 2.5 倍、攻撃力は5倍、25倍。五条先生だから弱いわけがない。ちなみに普通の方、進化前の方だと火を6個以上つなげて消すと攻撃力が16倍、3コンボ加算9コンボ以上でダメージ 50% 軽減、攻撃力 1.5 倍。計算するのめんどくさいので、でもきっと強い。さすがに暗闇耐性ね。サクサクいきましょう。あとなんだろう、野原ちゃんとめぐみんとななみん。パンダパンダパンダ。あ、パンダは武器にもならないんですね。めぐみん会いたかったよ。めぐみんありがとうございます。出てない子出てない子。あれ、あ、先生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 じゃないね、校長だね。校長先生も出てくるんですね。サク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 。あれ、校長先生、ベンちゃん、かぶらない方がありがたいかな。校長先生、3連発。あれ、校長先生だっけ。まあいいや、うん。ぬいぐるみ、呪骸作る人ね。パンダ、うん、なんか、うん、かぶり出した。見てない子が見る。マキさんの妹ね、京都子より東京子。トゲとか鮭いくら明太子。あ、トゲ、そうやって言ってトゲ出てくれました。わーい、動けだ。これあの鬼滅の雲の子ルイの声優さんと同じなんですよね。トゲも武器には乗らないんですね。いや嬉しいな、なんか楽しいな、もう久々に楽しいガチャ。あ、なんだろう、うん、京都子ね、京都子、うん、えい、うん、楽しい楽しい。もうこれで呪術廻戦見てない方とか嬉しいガチャじゃないのかなって勝手に好きだからこう言っているっていう。かぶってきた、かぶってきた。野原ちゃん、野原ちゃん、うん、かぶってきた。なんだろう、なんだろう、なんだろう。ななみん、ななみんと野原ちゃんかなと。キョトコ無視、うん、パンダかぶってきた。コンプできるといいんですけどね。メカ丸、メカ丸、キョトコはいいんです。野原ちゃん、ちょっと幸先が良すぎたかな、うん、一発目五条先生ですもんね。
嬉しいけど、うん、とっても嬉しいけど。石7個でみんな性能いいので、うん、鬼滅と本当に似てるような感じですよね。野原ちゃんが出ない。ほんと最近下ろしてるのに調子悪い。あ、やっと反応。かぶりますね。星7じゃないと交換できないので、なんだろう、メダルとかで交換できるのかな。かぶってきた、かぶってきた。あと4回になっちゃった。うん、野原ちゃんとななみんは出る気がしなくなってきた。まあ、どうせ多分中間地点でもう一度回す。あと3回。星7が出る気しない。あ、言ってたら出た。ありがとうございます、野原ちゃん。よかった、野原ちゃん出てくれた。うん、ななみんはいいんだ。うん、野原ちゃんの方が優先。ありがとうございます。なんだろう、一旦スキルがこれ漢字難しくて読めないけれど、スグレージョーかんざし、喜べ男子こう一点用語じゃないんですね。スキルボイス、攻撃と体力タイプの攻撃力が20倍、回復力が3倍、4色以上でダメージを 60% 経験の3個目。普通に優秀ですよね。追撃がないのが。4ターンで打てるスキルで、1ターンの間釘ドロップが少し落ちやすくなり、操作時間が 1.5 倍、ドロップの6個解除。進化後3ターンの間釘ドロップが少し落ちやすくなる。敵の残りのヒットポイントが 20% 減少。敵属性のヒットポイントが 2.1 倍、7コンボで攻撃力が16倍、敵の2コンボでダメージ加算の3コンボ加算。釘ドロップが気になりますよね。ああ、よかった。なんかこう、とりあえずの目標は達成できてる気がします。ななみんはいいかな。本当にこう最近、ビヨンビヨンってこう、ガチャの反応が悪い。うん、メカ丸ね。はい、最後の1回。他あんまり星7は出る気がしないんですけど、うん、行きましょう。被りがなければって言ったら多分ななみんだけかな。こちら、忘れてた忘れてた。この人も、うん、変身が28ターン、うん、変身先が非属性の1ポイントが2倍、火の2コンボでダメージ半減、火の3コンボ以上で攻撃力30倍の固定ダメージ600万。うん、30倍なんですよね。なんか呪術廻戦見てない人はこの倍率だけでこの人が主人公だって人じゃないや、うん、呪いかなこれは。あ、呪霊ね、うん、呪い、この人が主人公かなとかって言ってる投稿を見かけたりとかし、確か、うん、五条先生にフルボッコじゃないけど首だけにされてたような気がする。ありがとうございます。ほぼほぼななみん以外出たのかな。虎杖出てる、五条先生出てる、その火の呪霊読めないよ出てる、野原ちゃん出た、東堂出た、真木さん出た、ななみん出てない、めぐみん出た、真人出た、まあ星6はほうき乗ってる子は見てない気がするですね。ほうき乗った子とななみんだけ出てない。星8 3体出てるのはなかなか、30連で10分の1で出てるってことですもんね。なかなか引き良かったんじゃないでしょうか。そんなこんなで、うん、早速パーティー作ろう。うん、多分攻略なんかも出てる、テンプレとか出てると思うので参考にしながらちょっとパーティー作っていきたいと思います。うん、五条先生見とこう。かっこいいですよね。うん、とりあえず五条先生やった、まずまずの引きだったのではないでしょうか。とこんな感じで開幕早々パズドラ呪術廻戦コラボ引いてみました。まだあと2週間あるので、こちらの結果ご参考になさってください。私マナイユー、毎週金曜日夜8時パズドラがメインな雑談枠、定期的にライブ配信しておりますので、よかったらそちらも遊びに来てください。それでは最後までご視聴ありがとうございました。こちらの動画良ければ評価、いいね、グッドボタン、まだチャンネル登録がお済みでない方はチャンネル登録よろしくお願いいたします。そして私マナイユー、
ツイッターとインスタグラム、TikTok やっておりますので、概要欄よりフォローお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。